どうも、南光一です。私は今、熊本市立千原台高校の校長をしています。このチャンネルではですね、いろんなことをお伝えしているんですけども、最近はですね、ロアッソ熊本の試合の解説や、千原台高校のですね、生徒たちの活躍が主になってまして、なかなかですね、私が本で読んだ知識やいろんなことをですね、伝える機会が少なかったので、今日はですね、最近のニュースからちょっと感じることをお伝えしていきたいと思います。皆さんもですね、新聞やニュースの報道でご存知かと思いますが、日本人宇宙飛行士の野口聡一さんがですね、再び、まあ、正確には三度ですけどもね、宇宙へ旅立ちました。今回のですね、野口さんの宇宙飛行のですね、特徴はなんとですね、今まではですね、アメリカのスペースシャトルやあるいはロシアのソユーズというですね、国が作った宇宙飛行船でロケットでですね、宇宙に行ったんですよ。今回はですね、なんと民間のスペース X 社というところがですね、作ったクルードラゴンというロケットに乗ってですね、今宇宙へ旅立っています。今ね、もう宇宙ステーションについて、先日はですね、そこから音声も届いてましたけどもですね。で、実はですね、そのスペース X という会社を作った人がですね、イーロン・マスクさんと言います。で、この人はですね、どういう人かというとですね、アメリカのですね、テスラという高級電気自動車があるんですけどもね、その自動車メーカーを立ち上げた人で、その人がですね、まあ、莫大な資産を持ってるわけですけど、その人が資産を投じて作った会社がスペース X 社、そこで作ったロケットがクルードラゴンというですね、ロケットで今野口さんは言ってます。で、実はもう一社ですね、同じようなことをやってる人がいまして、その人の名前はジェフ・ベソスさん。聞いたことありますかね、皆さん知ってますか。実はね、ここはみんな知ってるはずです。アマゾン、私もね、よくお買い物させてもらいます。アマゾンを作ったアマゾンの創始者兼 CEO、 一番、まあ、社長さんですね、が、ブルーオリジンという会社を作りまして、そこでもですね、ニューシェパードという今ロケットを開発して飛ばそうとしています。で、先日のですね、野口さんの、お話でもですね、4社の4つのですね、飛行船をこう乗る時代が来るだろうと。スペースシャトル、ソユーズ、そして今回のスペース X 社のクルードラゴンとブルーオリジン社のニューシェパードですね、ということが来るだろうということですね。で、このことについてですね、詳しくもうちょっと知りたい人はぜひこの本を読んでください。宇宙の覇者ベソス・マスクというですね、ここにですね、詳しくこの2人がどうやってこの会社を立ち上げて今宇宙に挑戦しているかということが書かれています。ぜひこの本面白いです。皆さんもぜひですね、まあ、ベゾスさんの会社ですけど、アマゾン社で買ってぜひ読んでみてほしいと思います。さて、ここからの私が学んだこと3つです。この2人のですね、取り組みですね、ベゾスさんとマスクさんの取り組みに共通することがあります。何でしょう。それはですね、もちろんですね、この会社を作って、ロケットを宇宙に飛ばすということは莫大なお金がかかるんですね。莫大なお金がかかるんですけども、その自分で稼いだお金をですね、この宇宙開発は人を幸せにするために行いたいという動機なんですね。つまり、これから地球の環境はますます厳しい方向へ行きます。将来的に人類がですね、生きていくためには宇宙にそういった拠点を持つのが一つの方策だという、2人の共通した考えで今こういうことをやってますね。実は日本にも同じ考えでこういうことを進めている人がいます。知ってますか。堀江貴文さんですね、堀江も。彼もですね、イーロン・マスクさん対抗するような形で日本でも、宇宙船をですね、民間で打ち上げようということを今一生懸命やってますね。そう、人を幸せにするために自分の仕事で稼いだお金を使っているということが共通点一つ。二つ目ですね、もうこれも、イーロン・マスクさん、それからジェフ・ベソスさんとホリエモンも含めてみんな共通してるんですけど、みんなですね、 IT 産業からスタートしているということですね。 IT 産業、今ですね、私がいる教育界でもですね、どんどんですね、 IT の技術を、子どもたちに身につけさせることが、これはもう字を書くのと同じぐらい大事だと言われています。小学校でもですね、プログラミング教育が始まります。もう中高ではすでにやってます。そして、熊本市の教育委員会はですね、義務教育の子どもたちには一人自体のタブレット、そして我々市立高校の生徒たちには、Chromebook というですね、一人自体のパソコン、 Google 社が作ってるやつですね、それを与えてくれます。非常にありがたいことですね。ぜひどんどん活用してですね、 IT の力をつけていくこと、これはですね、子どもたちの将来に役立ちます。3つ目、
これは個人的な私の関心なんですけど、野口さんがですね、1965年4月生まれ、現在55歳、そしてジェフ・ベソスさんが1964年1月生まれ、私はですね、1964年の12月生まれ、つまり野口さんが1学年下、ベソスさんが1学年上、ちょうど私はその間の学年です。そしてイーロン・マスクさんは現在1971年生まれで49歳、つまりですね、まあ、約50代の人たちがですね、みんな今世界を引っ張ってるんですね。このことは非常に私も刺激を受けます。私もね、56歳昔ならですね、もうすぐ還暦でもう引退という年ですけど、まだまだそんなこと言ってる場合じゃありません。彼らに負けないようにですね、私はこの高校を改革していくということでですね、チャレンジをどんどんしていきたいなと思ったことでした。この3つをこのことから学びました。これからもですね、校長トークということで、私が本から学んだこと、あるいは社会で起きたことから学んだこと、またね、発信をしていきたいと思います。こちらの方もぜひ見てください。ではまたこのチャンネルでお会いしましょう。またね。